ィリアム、官兵衛殿が船員を手配してくださった。わしは大阪におられる家康様へ石田方の動きを伝えに参る。早速毛利へ向かう長政殿と共に英語で大阪に向かうことにいたそう。あのあやかし、噂に聞く海坊主、いかにお主とて歯が立つまい。リーフデ号もひどいありさまじゃ。ひとまず秋に寄るとしよう。長政殿は親族にあたる平岡頼勝殿の調略に出向くとのこと。船が修理されるまで身動きは取れぬし、毛利の調略を手伝ってくれ。あれが石田の家臣筆頭、島左近殿。敵にはしたくない相手よ。しかし左近殿でも毛利の調略は難しかろう。いらっしゃい。安仁の国にはどんな刀があるの？またどうぞ。
が満ちているようじゃの。晴らす手立てを探すのじゃ。
が頼む誰か。これは一体どうしたことか。
この惨状早く殿に伝えねば。最後にお天道様が見てえな。
Come on.
もうダメみてえだ。
なんじゃ、奥の穴から化け物か。
まればあやかしが暴れるのは必要じゃが、ここまでとは。